バイヤーの徳地と申します。浴衣の担当させていただいております。身長は165センチです。よろしくお願いいたします。お願いします。三松立川ルミネ店の石坂と申します。身長は178センチです。よろしくお願いします。お願いします。徳地さん2回目ですもんね。はい、2回目になります。いいですね、はい、よろしくお願いします。よろしくお願いします。すごいね。すごい、そこは。まあ何も始まってませんよ。これからですよ、これから。すごいですよ、これは。いや、僕、メンツが初めてなんで、めちゃくちゃテンション上がってますもん。いや、僕も上がってますよ。あ、本当ですか？全然クールですね、じゃあ。なんか、どうしたらいいのか分かんないですけど。いや、もうありのままに引き下さい。ありがとうございます。はい、お願いします。紹介させていただくのが、三松オリジナル浴衣、ジャプロという商品になります。価格が、通常価格39,600円税込みのところ、なんとただいま 50% オフ開催中でございます。ちょっと近くに寄らせていただきます。こちらが浴衣の柄では大変珍しい果物のザクロのお柄になっております。こちらセオアルファという素材の浴衣なんですけれども、着物の型染めのような技法に忠実に似せたお染めになっておりますので、セアルファなんですけれども、色の深みが特徴になっております。こちらの地色は紺地なので、今の季節ももちろんなんですけれども、少し肌寒くなってきた秋口までも楽しんでお召しいただける色合いかと思います。秋も全然着るんですか？はい、秋も着物風コーディネートして楽しんでいただきたいです。今日柄の中の色味から同じ色合いの半幅帯を取りまして、結んでアレンジしております。あと先ほどちょっとお話ししたんですけれども、着物風コーディネートぜひ楽しんでいただきたい浴衣ですので、この中にちょっと分かりにくいかもしれないんですけれども、レース素材の浴衣下を着ております。ダイヤ柄になっております。ダイヤ柄なんですね。はい、このようにお袖のたもとからちらっと見えますので、浴衣らしい着こなしというよりかは、ワンラック上の大人な着こなし、凝った着こなしにスタイリングできる小物になっております。では2点目ですね。石坂さんに着ていただいているのが、三松オリジナルメンズ浴衣フェザーという商品になります。こちら通常価格が37,400円税込みのところ、こちらもなんとただいま 50% オフでして、18,700円税込み価格でお求めいただけます。お安い、お安い、お安い、やりたいっすね。大変大変お得でございます。なんか僕もさっき見たんですけども、こうすごいこう珍しいというか、あんまりない柄ですもんね。はい、メンズの浴衣だと通常無地か柄が入っても格子か縞で、かなりシンプルなものが多い中で、こういった大胆な柄は本当にかなり個性的におしゃれに着こなしていただけるかと思います。もともとの生地斜めにストライプですか？あ、そうなんです。すごい、すごい、そうなんですけど、そうなんです、斜めなんです。縦のストライプではなく斜めストライプになっております。またこうピッチも少し幅があるから、そんなにすごい感じもしないですね、はい、そうですね。なんかまたこの流れる感じがおしゃれですね、はい、うん、確かに。ちなみに石坂さん、今年男性に、はい、なんかおすすめしたいスタイリングのなんかコツとかあったりしますか？あ、そうですね、やっぱり、はい、今ってこう花火大会とかもなかなか少ないんで、せっかく着るんだったらちょっとこうリゾートとかで、ね、はい、おしゃれに着るっていう時に、今私こうやって足袋履いてますけど、こう足袋を履くことでこう上品なスタイリングになりますし、確かに、いろんな着方ができますので、その都度まあ、私たちのお店に来ていただいたら もちろんご提案もさせていただきますし、NGOS の方で見ていただいておりもできますので、ぜひご覧くださいまし。はい、ありがとうございます。じゃあここでちょっとお知らせをしていこうかなと思います。じゃあちょっと石坂さんの方からサマーセールの紹介をしていただいてもよろしいですか？かしこまりました。はい、浴衣の、サマーセールなんですけれども、今店舗の方では7月の18日の日曜日まで、三松グループオンラインストアでは7月19日の月曜日までやっておりますので、ぜひ見逃しなくお願いします。はい、で今ですね、他にも今石坂さんスタッフスタートもやってらっしゃるんですもんね。あ、そうです。はい、恥ずかしい、 この格好で結構最近はいろいろ物議を醸し出してますけど、ご覧していただいております。
ぜひ皆さん気になりましたらスタッフスタートの方も港グループオンラインスの方から飛んで実際にスタイリングも見えますので、ぜひ皆さんチェックしてみてください。で次回の配信なんですけども、次回はもう7月ですね。7月の7日七夕の時にやろうかなと思います。はい、次回は、ジョセフィーンのブランドをご紹介していこうかなと思いますので、次回も同じ水曜日の19時から19時半30分だけで生放送をしていきたいなと思います。では皆さん来週の放送もぜひ見てください。今日はありがとうございました。ありがとうございました。